パナソニック指定売価終了。速報です。パナソニックのドラム式洗濯機、ついに値引き解禁になりました。実はこれまで指定売価っていうルールがあって、値引き0、ポイント0、つまりどこの電気屋に行っても同じ値段だったんです。ところが今は違います。値引き OK、 ポイント OK、 実質的に数万円単位で前より安く買えるようになったんです。ただしメーカーはすでに生産終了。店舗によってはもう在庫がないところも出てきています。少し前より格段に安く手に入るチャンス。この動画で初めて知ったという方は高評価ボタンで教えてください。逃す前に電気屋へゴー。